AZ プレミアムチェーンソーオイルは高粘度タイプなので、チェーンとガイドバーにしっかり油膜を作り、金属同士の摩耗を抑えてくれます。増粘剤が配合されているため、高回転で使用しても油が飛び散りにくく、補給の手間を減らしながら、潤滑を安定して維持できます。低温環境でも固まりにくい設計で、おおよそ氷点下の現場でもチェーンソーの動きが重くなりにくいのが安心です。一方で、高温にも強く、夏場の林業作業や連続運転でも油膜切れを起こしにくいので、焼き付きリスクの軽減に役立ちます。業務用にも十分な約20リットル入りで、頻繁にチェーンソーを使うユーザーでも交換頻度を抑えられ、コストと手間の両方を節約できます。信頼性の高い潤滑剤メーカーによる工業用グレードのオイルなので、趣味の薪づくりからプロの伐採作業まで幅広く安心して使えると感じました。